日本には恐ろしい妖怪が伝えられています。その名は牛鬼。牛の頭と巨大な体を持つ怪物。西日本の山や海に現れ、人を襲うと恐れられてきました。海から現れる牛鬼の伝説も残っています。江戸時代の妖怪画にも描かれ、今も語り継がれる存在です。あなたは夜の海でこの影を見ても逃げられますか？